ゆっくりしていってね。というわけで、今回も軍用機について解説していくぜ。本日解説する軍用機はこちら。ドイツ軍が開発した長距離爆撃機Mi-264 だぜ。これは、大戦中にドイツ本土の基地からニューヨークを爆撃するために開発された。今回は、いつもの機体の特徴に加えて、ドイツのアメリカ爆撃についても触れられたらと考えているぜ。1930年代後半にドイツ航空省は、ニューヨークを爆撃する計画を提示した。アメリカ爆撃の条件として、積載量1トンに対し行動半径が2900キロ、または積載量2トンに対し行動半径が1600キロ、最高速度は540キロだった。この過酷な条件に応えるため、ユンカース社は13-90、フォッケウルフ社は T-400、そしてメッサーシュミット社が Mi-264 をそれぞれ提案した。検討の結果、13-90が採用され、Mi-264 はメッサーシュミット社が戦闘機生産に集中する必要があったために一度計画は破棄されたが、ドイツ海軍が長距離偵察機を要望していたため、引き続き開発は続けられた。ここで、アメリカ爆撃計画について触れておくぜ。この計画が公に出たのが、1938年7月にヘルマン・ゲーリングがスピーチしたことによるとされている。爆撃の目的としては、アメリカ本土を空襲し、軍事力を自国に集中させることにより、イギリスの支援を少なくさせ、結果的にドイツのイギリス攻略を容易にさせるというものだった。計画では、アメリカの東海岸のほぼ全域が攻撃目標とされた。そして、1940年、1941年にわたって検討された結果、大西洋のアゾレス諸島経由で爆撃することが決定した。以上がアメリカ本土爆撃計画だぜ。一方で Mi-264 の試作機は、1942年12月に初飛行した。エンジンも計画では6発だったが4発に改まられ、馬力も当初は1340馬力だったが、後に1750馬力に換装された。機体の特徴として、翼の配置が高翼配置になっており、胴体の断面も丸く、B-29 に類似したガラス張りの乗組員キャビンを持っていた。しかし、1943年以降の戦況悪化に伴い、軍は次第に興味を失っていった。また、この頃には Mi-262 の開発も行われていたので、そっちに焦点を合わせるよう Mi-264 開発のキャンセルが命令された。そして、1944年9月にはアメリカ爆撃計画も正式に中止された。アメリカ本土爆撃は、日本も計画していた。それを成し得るには広大な航続距離が必要であるが、Mi-264 はそれを可能にするほどの性能を持っていた。しかし、実際に実行に移すとなると、戦闘地域周辺の制空権の確保等の問題点があるので、やっぱり実現は難しかったのではと個人的には思うぜ。といったところで、今日は終わりにするぜ。それでは本日のご視聴ありがとうございました。ここまでのご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録・高評価ボタンよろしくお願いします。